お、結構な高さですよ。これは木のはしごかな。網のすぐ北側、高い見張り台の上にわあ、揺れる揺れる。見張り台の上から北側の谷筋がよく見通せます。そして網を挟んだ向かい側の木の上にももう一つの見張り台で、網に向かった谷の両側に点々と人とシェルターが配置されています。網へ鳩を誘い込み追い込む配置で、全部でおよそ10箇所のシェルター、人数にして十数人の配置です。網のところにも十数人が配置されています。鳩に向かって投げるパネル、鳩の飛来を知らせるラッパ状の笛、シェルターと人、それぞれの人の手元にも合図の角笛やパネル、鉄砲などが用意してあります。ダメでしたか？行っちゃった。上行っちゃった。あ、風がね。風がね、風が向かい風だから鳩が降りてこないんだよ。やっぱり北風に乗っていくんですね。白いパネルを投げられた鳩は急降下して逃げようとします。パネルを鷹と思うのだそうです。そして打ち振られる白旗や人の叫び声に驚き、方向転換し右往左往します。私には信じられないことでした。空飛ぶ鳩があれよあれよという間に網に向かってくるんです。鳩の習性を知り尽くしたバスクの人たちの知恵、
持ってるそうです。見せて。 Prends un sac aussi. 持たせてもらって。 Je sais pas, hein. 離さないでください。はい。 Pourquoi ma peau? Elle est blessée celle-là. これこちらの鳩は怪我してるそうです。あらあらあら。 Faut la tuer. Attendez une seconde. ちょっと持っててください。 Faut tuer ça, hein. C'est pas どうし grave. ます。おっとっと Je vais la... 逃げるよ。いいですか。 Lâche pas. ちょっと待って。 Je la tue, hein. やっていいですね。 C'est là la peau. Et oui, c'est délicat. デリケートです。 鳩狩りに来ているのは山の村の人たちだけではありません。町の人も10月中旬から11月上旬にかけての2、3週間休暇を取ってやってきています。ピエールさんも海辺の町サンジャンドリュッスの写真屋さんです。子供たちも学校の休みの日にはやってきます。鳩が来ない間はみんなのんびり